チャレンジャー。うちの実家には暖炉があり、煙突がついていたんだけど、小学生の時に本当にサンタが煙突から入ってくると聞いて、本当にあの太っているサンタが煙突から入れるかどうかを検証してみたくなり、いざ、自分で暖炉の中に入ってみたら、煙突の途中でまでは行けたが、身動きが取れなくなり動けなくなってしまった。しばらくすると親が帰ってきて、暖炉に薪を入れる音がして、このままでは死ぬ、と思い、必死に泣き叫んでやっと助けてもらえた。プレゼント。2年生の時のクリスマス。朝にワクワクしてプレゼントを開けたら、サンタさんから手紙が入っていて、その手紙にはひらがなで、君の欲しいものは、高くて買えませんでした。と書いてあった、泣いた。サプライズ。クリスマスを心待ちにしていた、仕事終わりの父。赤い服を着て、髭をつけて、白い大きな袋にプレゼントを入れて、意気揚々と玄関へ。しかし、開けてみると部屋は真っ暗だった。とぼとぼと静かな部屋の中へ入ると、机にメモが。子供たちとディナーに行ってきます。